工事川は、滋賀県長浜市を流れる淀川水系の河川、姉川の支流である。上流部では、ニューカーと呼ばれており、また一部の流域の住民は、姉川に対して、高時川を妹川とも呼ぶ。工事川と姉川の合流急工事村付近から望む、高時川福井県との県境に位置する土地の木峠を、河川の起点し、湖北地域を、 南流し長浜市南馬町南馬橋付近で姉川に合流する。源流は淀川水系の最北端部に位置する。上流部の横地区はスキー場があり、豪雪地帯である。水質が良好であり、鮎やハス、ウクイをはじめ、ビワマス、アマゴ、上流部のイワナ等、数種のマス類も生息する。上流のニ川や支流の杉野川には、いくつかの鮎の管理釣り場があり、 シーズン中は、あゆつり市で賑わう。なお、梅雨明け以降の夏季から晩秋にかけては、完全に渇水することが多い。過去には、ニューダムの建設計画があったが、2016年7月に中止が決定した。流域には、高と木村があった。現在は、長浜市立工事小学校がある。中流域にある、古北平野が古くから開発されたため、 高時川から取水するよう水井も早期に発達したと、される。中世以降は、土豪の井口氏が、溶水遺跡を掌握したが、戦国時代に入ると、井口氏は、浅井氏の悲観となり、争いの採決などは、浅井氏が行った。浅井氏の滅亡後は、橋場秀吉が管理し、家臣の早川長政が不審を行うなどした結果、大閤邸と呼ばれる堤防が、現在まで、 高槻地区に残っている。1965年から始まった湖北農業水利事業によって工事川館川用水路が完成し、砂岩の山手一帯に用水が確保された。1969年には国交省の事業によって高時川投資工が完成し、長年にわたって続いた灌え問題が解決した。ありがとうございます。